皆さんはじめまして、今ご覧いただいている YouTube の方でこういった勉強動画をですね配信しているハイチと申します。今回お時間いただきまして本当にありがとうございます。でおそらくですねお子さんの方からちょっとこれ見てよと言われた方が多いと思うんですが、なんでねこの動画を今見ていただいているのかを簡単に話させていただきます。私事なんですが、まあ、ちょっとある今年の目標を掲げてまして、でその目標がちょっとこれを多分ご覧いただいている時には少し足りないんですけども、おそらく10月中もしくは11月の頭でその目標が達成できる見込みとなりました。で去年も同じようなイベントをさせてもらってるんですが、その記念イベント達成記念イベントといたしまして、全国のみんなのところに今自分群馬県に住んでるんですけど、群馬県の方から、普段この動画で勉強してくれてるみんなの元に行ってありがとうを伝えに行こうと、まあ、直接会いに行くという企画をさせていただきます。で、日時、まあ、時間ちょっとまだ未定なんですけども、11月の21、22、23の3連休を使おうと思っております。ただこれは3日間全部使うかは分からなくて、応募いただいた状況によって日付が固まってれば2日だけになるかもしれないんですが、まあ、その3日間のどこかを使う予定ではいます。で時間の方は、朝はもちろん9時ぐらいから会えたらいいなとは思ってるんですが、始発で行ってもちょっと着く時間がわからないので、まあ、ルートも決まってないのでまだ未定なんですが、遅いと夕方の方、まあ、終わり時間ですねに関しては遅くても18時です、まあ、前後を目安にして終わりたいと思います。夜に会うことはしませんので、その点は、ね、ご安心いただければと思っております。ただですね、なんで今回こんな動画を見ていただいているかと言いますと、もちろん普段から私のことを知っていただいていればまだいいんですが、おそらくこの動画で初めてお子さんがね勉強していることも初めて知った方もいるかもしれません。で、まあ、設置がない世の中ですし、こう得体の知れない人間に会うというのは、まあ、不安に思われる方もいらっしゃると思いますので、簡単に自己紹介をさせていただいて、それを聞いた上で、まあ、この人だったらいいかなと、いいよ応募してもと思われる方はぜひねお子さんの方にその、まあ、意思を伝えてもらえたらと思います。でもご覧いただいた上でも、いやちょっと待てと、こんな知らない人に会うのはダメだと思われる方はそれでいいです。これ今保護者の皆様向けにお話しさせてもらってるんですが、お子様向けにも動画を撮っておりますので、そちらの方でも話します。保護者の方が、ね、お父さんお母さんがダメって言ったら絶対粘るなよという話もしておりますので、そこは率直に思ったことをお子さんにお伝えください。では最後にね簡単に自己紹介になるんですが、ハイチ、葉っぱの葉に数字の1というハイチという名前で活動してます。こちら本名ではございません。で年齢は今30歳で、この動画の投稿の、は2012年からやってるので3年と4ヶ月ぐらい3年半ぐらいですね、約今経っております。で、今全国で10万人、まあ、今年の目標が10万人だったんですが、の方に、まあ、方に全部見てもらってるかどうかわからないですけども、そのぐらいの方に利用していただいて、月間で、200万回ぐらい勉強動画の方を見ていただいている、そういった活動をしている身です。で本業は、教育関係の仕事をしております。ただ、内容については伏せておりますので、そこはご理解いただければと思います。ただ他にもですね、公にしているサービスであれば、リクルートという会社が提供している勉強サプリで、英語で講師として参加していたりとか、あとは中学校や高校の方に呼んでいただいて講演会をさせていただいたりもしている身ですので、不安になる気持ちはすごくわかるんですけども、そこまで怪しい人間でもないので、少し安心していただければなと思っております。であとはおそらく利用していただいている、実際ね見てくれているお子さんの方もいろいろ詳しいかと思いますので、そちらにもね皆さんにも聞いてもらえたらと思っております。はい、で現在ちょっとね4分と長くなってしまったんですが、ここまでね、お聞きいただき本当にありがとうございました。で先ほども噛みましたね、先ほども申し上げましたように、実際率直に思ったことをお子さんに伝えてもらえたらと思います。で実際ですね、去年の段階でも応募いただいた数から実際会えた数っていうのは10分の1ぐらいです。なので、応募していただいても必ず会えるわけではありません。倍率としては去年は10倍ぐらいでした。で今年はね見ていただいている方が増えておりますので、おそらく多少は倍率が上がるかもしれないです。なのでこうね、こうせっかく許してもらって、で応募したのに会えないのかっていうこともそちらの方の方が多くはなってしまうと思うんですが、その点もご理解いただいた上で、お話をしていただいたらと思いますので、どうぞよろしくお願いいたします。ではここまで長くなりましたが、私ハイチの方から保護者の皆様に向けて、このイベントについてお話しさせていただきました。ここまでご視聴いただき本当にありがとうございました。